ポポルブフ第24章釘の始まりと最初の移動。ほとんどの部族がトヒルに釘を捧げて火を得た一方、煙の中から火を盗んだ一族がいました。コウモリの館の者たちでチャマルカンという神をあがめるガクチケル族でした。そのためガクチケル族は他の部族のように征服されなかったのです。他の部族が征服されたため、バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムの4人は、釘が行われる前からトヒルが予言した通り、強大な権力を得ることができました。トヒルは彼らの力を強めるために他の部族の人の胸と脇の下を切り開き、釘としてその血その胸、心臓、肉を自分に捧げるように命じたのでした。4人はそのようにしました。釘はこのようにして始まったのでした。しかし、まだあけぼのはやってきません。彼らはいまだに暗闇の中で暮らしていたのでした。それで彼らは太陽が昇ることを待ちわびていました。断食をし、交代しながらいつもあの太陽が昇る前に現れる偉大な星、イコキフを見守っていました。よってトゥランスイバの地にいた頃はいつも東の方角を見つめていました。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムはトヒルの命に従いトゥランスイバの地を去ることに決めました。ここは我々のいるべき土地ではない。我々にふさわしい土地へ行こう。彼らがそう決めたとき、トヒルが告げました。この地を去る前に、他の部族のものを釘するだけでなく、お前たちも感謝を示しなさい。お前たちの肘を刺し、耳を刺して血を流しなさい。それがお前たちの神々に対する感謝を示す方法だ。そこで彼らは言われた通り血を流しました。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは多くの部族の人々を従えて出発しました。彼らの心はこの地への思いで悲しみにあふれていました。ああ、この地で太陽が昇るのを見ることもできず、去らねばならない。なんと悲しいことか。彼らは涙を流しながら歩き出しました。彼らは道中で寝泊まりしました。いくつかの部族は寝泊まりしたところにそのままとどまりました。その他の部族は再び立ち上がり旅を続け、イコキフの星を見続けていました。ニムショルという深い渓谷を通り過ぎた。彼らはやがて、現在では助言の地を意味するチ・ピシャブと呼ばれている山の頂へやってきました。トヒル、アウィリシュとハカウィツという神々も彼らによって運ばれてきました。そしてここにすべてのキチェの部族と他の部族の人々が集まってきました。ここで彼らはそれぞれの部族の名前を決めました。我々はキチェ部族、
お前たちはダムブ部族、そしてお前たちはイロカブ部族。この基地の3部族は互いに助け合い、運命を共にしよう。他にもカクチケロ部族、ラビナル部族、アフチキナハ部族の名前がこの時に決められました。人々は集まり、日の出を待ち望んでいました。彼らは、私たちは皆あちらから共に来たのに、ちりぢりに別れてしまったと言って嘆きました。食べるものがなく、ただ杖の先の匂いを嗅いで食べた気になるように努めていました。チ・ビシャブにたどり着くためにどうやって海を渡ることができたのか定かではありません。彼らはまるで海がなかったかのように砂の上に列をなしている石の上を伝って旅を続けました。一同が渡ったところは海が2つに分かれていました。チ・ビシャブへの道中、彼らには食べ物もなく、たった一種類のトウモロコシからできた飲み物だけを飲み、とても苦しんでいました。チ・ビシャブの頂に着いてから、バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは暗闇の中、妻たちと一緒に断食をして太陽が現れることを願っていました。